私の名前はミサ、29歳です。在宅でプログラミング関係の仕事をしています。趣味は DIY。部屋の模様替えも好きで、独身時代はリフォーム OK の賃貸マンションに住んでいました。夫の達也と知り合ったのは2年前。彼は医療関係の精密機器を扱っている会社の営業マンです。共通の友達から紹介されて知り合った私と達也は、すぐにプライベートでも会うようになりました。彼は機能性の高い家電や家具が大好き。デートで家電量販店に行くことも少なくありませんでした。趣味の傾向が似ていた私たちは、すぐに意気投合して、お互いを人生のパートナーと決めたのでした。結婚の挨拶のために訪れた私を、義母は満面の笑顔で迎えてくれました。優しそうで、ほっとしたものです。結婚した後は、どこに住むつもりでいるの？お母さんの質問に、私も達也も顔を見合わせて困ってしまいました。決めていなかったのです。新しく部屋を借り、お互いお気に入りの家具や家電を買い揃える。あるのは、そんな漠然とした予定だけ。ならちょうどいいわ、とお母さんは笑いました。いっそ、この家で自分と同居しないかというのです。いずれ達也のものになる家だし、ローンの残りを一緒に支払ってもらえたら、母さんすごく助かるわ。料理も掃除も私が手伝えばすぐに終わるし。ね。ここで同居。ミサさんもいい考えだと思うわよね。はい、そうですね。そう聞かれて、ノーと言える私ではありません。達也と私は、お母さんと同居することになりました。義実家を建てたのは達也のお父さん。大病を患って10年ほど前に他界したそうです。その際、お父さんが加入していた生命保険のおかげで、残りの住宅ローンの支払いは免除されたのだとか。お母さんが話していたローンというのは、今から数年前に行ったフルリフォームの分なのだそうです。せっかく同居するんだから、家具や家電は新しくしたいわね。何しろうちのはどれもこれも古くて。必ずしも新品でなくてもいいというので、達也と私は現在使用中の家具、家電を持ち寄ることにしました。どれもこれも買って間もないものや、思い入れのある製品ばかりで、どうしようかと悩んでいたからです。どれも売ったり捨てたりするのは忍びなかったこともあり、お母さんの希望は渡りに船でした。こうしてスムーズに始まった私たちの同居生活。だけど、そこから先は問題だらけの毎日でした。お母さんは家事を全く手伝いませんでした。私からそれとなくお願いしても無視されるだけ。私に対する愛想の良い笑顔も最初だけだったようで、今では怒った顔か仏頂面しか向けてくれません。家事は嫁の仕事だよ。ミサさん、あんたはうちに嫁いできたんだから、やるべきことはやらないとね。お母さんが家事をすべて私に任せてくるので、私は自分の仕事をする時間が減ってしまいました。どうか仕事の時間だけは確保させてほしい。その間の家事はお母さんに任せたい。そう相談すると、バカなこと言ってるんじゃないよ。姑の仕事は嫁の監督。私がやったって意味がないでしょうよ。おまけにお母さんは私のプログラミングの仕事をパソコンを使ったゲームか何かと同列に見ていて、朝から晩まで部屋で遊んでるあんたをこの私が一から鍛え直してあげるよ。ありがたく思いなさい。などと言ってくるのです。達也の収入に頼りきりの寄生虫とまで言われた時には泣きそうになりました。家事が滞るとすぐにダメ嫁扱い。料理にも掃除にもどんな家事に対しても一言文句を言わずにはいない。同居開始からまだ数週間という時点で、私は精神的にも肉体的にもかなり参ってしまいました。納期間近な仕事があるのに、平日の日中に何時間も家事をしなければならないこともあって、もう最悪。しかも日中ソファーでぐうたらしているお母さんは、達也が帰ってくると急に働き者に変身します。息子の前ではしっかりした姑を演じたいのでしょう。
言葉遣いまで変わるほどの華麗な変身ぶりでした。実は私は高校生の頃に交通事故で両親を亡くした身、親との関係の大切さは身に染みて理解しています。達也の親子関係にひびを入れたくないばかりに、お母さんの返信については何も言えませんでした。接していて、お母さん並みに辛いのが義妹でした。名前は智代。年は私と同じ29歳で、既婚者です。智代は先頃ついに妊娠したそうで、仕事は産休中。そのため、平日は毎日のように義実家に遊びに来ます。ミサちゃんは赤ちゃんまだできてないわけ？長男の嫁としてしっかり責任果たすつもりある？もちろん私だって子供は欲しいけど、今はまだ、達也と相談中というか。達也のせいにしないでもらいたいね、まったく。不出来な嫁をもらっちまったもんだよ、あの子も。智代が帰ってくると、お母さんはより強気になって、私への暴言が増える傾向にあるのでたまりません。とんでもない家に嫁いでしまった。達也には申し訳ないけれど、そう思わずにはいられない毎日でした。ある日、体調の悪さと重なって、お母さんの暴言に耐え難いくらいの苦痛を感じた時がありました。帰ってきた達也の顔を見た瞬間、こらえていた涙が溢れて、彼を大いに心配させてしまいました。私はその日、しまい込んでいた思いを何もかも外に出して、洗いざらい達也に聞いてもらいました。家事を手伝うという言葉が嘘だったこと、ダメ嫁と罵られること、仕事をお遊びと馬鹿にされること、智代が来ると意地悪が余計に激しくなること、そしてそれらをずっと言えないままで苦しんでいたこと。達也は私が話を終えるまでお母さんを制して反論したり威圧しないようにしてくれました。すべてを知った達也は私の涙を拭いて、気づいてあげられなくてすまなかった。と謝ってくれました。ところがです。お母さんは今度は自分のターンとばかりに目をつり上げ、拳を強く握って、なんて嘘つきな嫁だろ。達也、この子の言葉を鵜呑みにしちゃいけないよ。全部作り話だからね。ああ、やだやだ。私を陥れるつもりでいるんだよ。そう言って、最後には涙まで流すではありませんか。私はドン引きしてしまって、何も言えませんでした。母親の涙を見た達也は、厳しい追及ができなくなり、その日の暴露大会はうやむやなままで終わりました。他人同士だからすれ違いはあって当然だ。お互いに少しずつ歩み寄っていこう、とまとめてくれた達也。平和主義者で親思い、そんな達也の優しい部分に、お母さんは平気な顔でつけ込み、利用している。私がお母さんのことを心の底から許せないと思ったのは、この暴露大会の日が最初でした。それからさらに数日後のことでした。お母さんが私に、ある無茶ぶりをしてきました。智代がね、里帰り出産をしたいって言うんだよ。だけどあの子の部屋は今、あんたが使ってるよね。ええ、まあ、同居を始めた時に、お母さんからあの部屋を使っていいと言ってもらいましたから。悪いんだけど、開けておくれ。智代はあさってには帰ってくるから、明日中にね。わかったかい？そんな、と思わず叫んでしまいました。家事も仕事も普通にあるのに、部屋の荷物の搬出までしろと？しかもこの数日間、達也は出張で家にいません。一人で作業をするなんて、私には荷が重すぎます。せめて荷物を運び出すのは、達也が戻ってからにさせてもらいたい。私がそうお願いすると、甘えたことを言ってるんじゃないよ。うちの娘が里帰り出産するのにあんた居座ろうっていうのかい？達也に頼るしか能のない金食い虫が。もう我慢ならない。自分の荷物持って出ていけ。この寄生虫。なんという暴言。私にはそこまで言われて、ようやくお母さんの狙いがわかりました。お母さんは、智代の里帰りと達也の出張が重なるこのタイミングで私を追い出したかったのです。なるほど。と思った瞬間、私は冷静さを取り戻すことができました。
これはピンチというよりもチャンス。わかりました。出て行かせていただきますね。私はあえてにっこり笑って答えました。泣き顔なんて見せてやるつもりはもうありません。そこからの私の行動の速さをどう感じたのでしょう。お母さんはなんだか唖然としている様子でした。無理もありません。不動産屋への連絡、引っ越し業の手配、そして荷造り。私はとにかく迅速でしたから。ためらいのなさを見てお母さんは思ったはずです。まさか近いうちに出ていく予定だったのかしら、と。その時です。引っ越し業者がテレビやソファーまで持ち出そうとするので、お母さんが怒鳴りました。何してんの？テレビもソファーもうちのものよ。違いますよ、お母さん。テレビもソファーも達也と私の持ち物です。この家の家具や家電はみんなそう。同居するときに総入れ替えしたじゃありませんか。あんた残らず持っていくつもり？自分の荷物持って出て行けと言われましたから。私がついさっき送ったメールを見たようです。達也が出張先から電話をしてきてくれました。状況説明をした後、私はスマホをスピーカーモードにしました。達也がお母さんと話すと言うからです。もしもし、母さん？達也かい？聞いてよ。ミサさんがひどいんだ。家の中のものを残らず取って出て行こうとするんだよ。いいんだよ。どれもミサと俺の持ち物なんだから。それに、ひどいのはどっちだ？なんだよ、寄生虫って。ミサにそう言っただろ。まったくなんてことを。嘘だよ。そんなこと言ってない。ミサさんがまた嘘をついて私を陥れようとしているんだよ。私は呆れて何も言えませんでした。嘘つきはどっちでしょう。子供じゃないんだから。達也もすっかり呆れているようです。母さん出窓のあたりを見てみて、と彼は言いました。白くて小さな箱型の機械があるだろ？わかる？うん、あるけど、何あれ？見守りカメラだよ。気づいてなかったみたいだね。先日の暴露大会からこちら、達也は黙って窓際に見守りカメラという便利家電を置いていたのです。嘘だとか本当だとか、言ったとか言っていないとか、そんな口論があった時の証拠を残すのが目的でした。録画機能もついてる機種だ。母さんが日頃からミサに暴言を吐いていることを、俺は把握済みだよ。家事を何から何までミサに押し付けて、自分はソファーでお菓子食べながらゴロゴロしてることもね。お母さんの顔がみるみる赤くなっていきました。すべて見られているとは思わなかったのでしょう。帰ったら改めて話そう。そう言って、達也は通話を切りました。お母さんは、へなへなとその場に尻餅をついて、私と業者が出ていくまでもう何も言いませんでした。お母さんと別居したい。そんな私の要望を聞いて、達也は新居候補をいくつか見繕ってくれていました。今回私が契約して荷物を運び入れたのは、その中の一つ。近いうちに義実家を出る予定だったのです。二時が一段落した後、達也は改めて私に頭を下げてくれました。彼が謝る必要なんてどこにもないのに。母さんがひどいことを言って、本当にごめん。もっと早くこうして引っ越していればよかったな。もう気にしていないから大丈夫。ありがとう。後日、身重の友代が家具を返せと怒鳴り込んできたりしましたが、達也が説得して追い返してくれました。達也は実家を離れるタイミングでローンの負担も生活費の入金もやめました。お母さんは大慌て。もうお父さんの貯金も残り少ないのにどうしてくれるのよ。これじゃ生活できないじゃないの。何言ってるんだよ母さん。母さんまだ60代だぞ。今からだって働ける。自分の面倒は自分で見ろよ。そんな。私は電話のやりとりを隣で聞いていましたが、達也の口調は彼には珍しくとても冷たいものでした。彼はきっと母親が陰で嫁に暴言を吐いていたことをとても残念に思い、腹を立てていたのだと思います。お母さんにとって不幸だったのは、子供を産んだ友代が
ベビー用品を次から次に買い漁ったこと。里帰りした智代は何を買うにも母親に頼りました。というより、母親を頼るしか方法がなかったのでした。後で分かったことですが、この里帰り出産の時点で、智代は旦那さんと協議離婚していたのです。原因は彼女の浮気。生まれた子供の父親は浮気相手。元夫からは慰謝料を請求されたというから哀れです。借金を抱えて戻ってきた娘が子供を産み、息子からの金銭的な援助は打ち切られ、お母さんは大弱り。働きに出るまでは、家に残った自分の持ち物を売ったりして当座の生活費を工面したようです。お母さんと智代とその子供は、あっという間にローンを支払えなくなり、家を売りに出しました。リフォーム済みとあって、買い手はついたけれど、大した値段では売れなくて、ローンは残ったまま。その後は、風呂トイレ共同の狭いアパートを借りて、3人で新生活をスタートさせたのだとか。お母さんから聞いたところでは、子供の預け先が見つかるまでは、かなり厳しい生活が続いたようです。智代が赤ちゃんにばかり構って、家事らしい家事を全くしないというから仕方がありません。介護の仕事を見つけたお母さんが、仕事も家事も両方こなして家族を支えている状況だったのだそう。ほんと、あの子はもうただの寄生虫だよ。子連れの寄生虫さ。借金もあるくせに働かないんだからね。あんなのとはもう暮らせない。だから、ねえ、達也、ミサさん、私をここに置いてくれないかい？家事は全部私がするよ。子供が生まれたらお世話もできるよ。また助け合って3人で生活しよう。ね？助け合って生活したことなんてありましたっけ？私が首をかしげると、お母さんは真っ青になりました。自分がした仕打ちのことは忘れていないようです。もちろん私も忘れていません。自分がどんなに嫌な思いをして、どれほど別居したいと望んでいたか。私たちにも私たちの生活や人生計画があるんです。これ以上お母さんたちのお世話はできません。こちらも頑張りますから、お母さんたちもどうぞ頑張ってください。さよなら。そういうことだから。じゃあまたね、母さん。達也と私にやんわり追い返されたお母さんは、もう何も言わず、肩を落として去っていきました。別居して以来、達也と私の毎日はすこぶる順調です。付き合い始めの頃に戻ったような感覚があります。嫌味や小言を言われない環境で、自分のペースで家事と仕事に取り組む。こんな幸せはありません。そんなストレスのない生活のおかげでしょうか。ついに待望の赤ちゃんを授かることもできました。仕事のボリュームを減らしたり、ベビー用品を揃えたりしながら、私はのんびりした毎日を過ごしています。この子を大切に守り育て、達也と一緒に3人仲良く暮らしていく。それが今の私のささやかな夢。その夢の実現のために、今後も夫婦で協力しながら、毎日を一生懸命生きていこうと思います。